あらー、うるさい。この前初めておいでやす小田さんにお会いして、うん、あー見ていた方だ、やっとお会いできたと思って、うん、そしたら本当にもう予想以上の大きな声すぎてもう途中で抜け出そうと思うぐらいうるさくてそんなこと最近の放送を聞いていて気づいたことがあります、うん、それはおきょんはめちゃくちゃ耳がいいということです。おーすごい、そのままリモート交換の時、うん、おきょんのいた席に座った人にヘッドホンの音量が小さすぎてリモートからの会話を聞いてなかったんじゃ、うん、と疑いをかけられるシーンが何度かあったと思います。今日もそうそう、先週もあったし、ね、正直すぎるおきょんが聞いてないのに聞いていたと嘘をつくはずはありません、うん、そうなんです。あれはおきょんの聴力がすごすぎるから起こった現象だと思います。まあ、その通りです。本当に多分その優れた聴力はおきょんの歌唱力にもつながっていると思います。あ、なるほど、なるほどね。以前おいでやす小田さんと共演した際にその声の大きさに気分が悪くなったという話も耳が良すぎるがゆえだったんだなとうなずけました。でも信じられないぐらい耳が良くて、私アラーム絶対1でもうるさいんですよ。あの一番小さい音、すげえな。ほんまに生きづらいやろ。ちょっと他の人の会話すごい入ってけへん。ああそうですね。あと、うるさいのがちょっと苦手で静かにしてたかったりするみたいな感じです、オフの時は楽屋とかさあ、ライブなんて爆音なわけやんだって。そうです、ね、あそうですそうです。だから自分だけこの腰のところを下げたりしたりしてますね、うん、あ音量あまりにも大きすぎるので。でも人のライブとかも見られへんのじゃない。じゃあうるせえって何じゃ。耳栓したことあります。ライブ行ってるのに。耳栓してちょうどいいぐらいの感じ。おきょんさんリモートでもこっちの言ってること全部ちっちゃい声で突っ込んだりしてますよ。袋みたいなことしてる。目もいいの。あ、目もいいです。すげえな。目が良くて耳も良くて、ね、うん、ね、目羨ましいな、うん、なんか申し訳ないけどこの業界よりもっと向いてるところがあるんだよね。絶対そのまたぎみたいなのが向いてるよ。本当ですか。じゃあ映ろうかな。映れ映れ。